皆さんこんにちは。こんにちは。上野浩平のサックス道動画編、今日は第3回です。今日はですね、僕がやってるザ・レブ・サックスフォン・カルテットのアルトサックスフォン奏者の宮越祐樹くんに来てもらってます。こんにちは。どうも。まず僕たちがやってるこのザ・レブ・サックスフォン・カルテットは2013年ですよね、結成したの。そうですね、2013年で、ちなみに年齢は僕が一番上なんです。で、一つ下に宮越くんとテナーサックスの、鈴木くんで、もう一つ下にバリトンサックスの、田中総一郎くんという感じなんですが、この4人が芸大で揃った年ですよね。そうですね、ね、に、結成しまして、その結成の経緯というのも最初はね、最初の本番忘れられないですね。あれはもう一生忘れられない、ね、ない事故の嵐でした、ね、そう、事故の嵐というのはですね、銀座の路上で吹くという本番だったんです。外です。で、お昼間だったんですが、もうビル風がすごかったですね。ものすごい風吹いてて、もう開始2秒ぐらいで楽全部飛んでったんですよ。開始2秒であの譜面台から譜面がバーって飛んでいって、で、そのままその譜面たちはあのテナーサックスの鈴木くんの足元でバタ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 ってずっとなびくるってなって、あとはもう全部記憶を頼りにして全部ほぼアンプで吹いててすげえなと思って転調したら分かんなくなっちゃう。そう、それが僕たちの初舞台でしたね。しかも浴衣着てましたね、あの浴衣着て普通やることない和楽器と共演って ね、それがいきなりの忘れられないですね。本番で、そうで、その前もね、あの僕はカルテットずっと組みたいなって多分みんなそれぞれ思ってたんだと思うんですね。もう最初にリハした時にこう鳴った響きでは、これじゃないって僕は思ったんですけど、どうでした？あ、もうもちろん思いました。本当に？でもなんかあれですよね、そのいまだに、うん、あの誰が最後に入ったかなんだろうとかね、なんか言う時があって、自分一番最後に誘われたから、そうそう、ね、いや誘ったとか誘ってないとはね、そういう話じゃないです。4人が一度に会したというね。そうですよ、なかなか言っても納得してくれないです。まあ、あの鈴木くんがねよく言ってるんですけど、名前言っちゃったというような結成の経緯で、やってきています。で、デビューリサイタルを去年ですね、デビューリサイタルを昨年の3月2日に東京文化会館の、ショーホールでやりました。いやー、ちょっとありえないプログラムを並べました ね。じゃあ何やろうってなった時に、もうやりたいの全部詰め込もうみたいなことになって、えげつないプログラムになりましたね。すごい大変だった。そう。でもその、 あの大変だったあのリサイタルの CD はあの出てますんで、ぜひ聴いていただければなと思うんですが、もう僕自身はね、ソロもあるし、バンダもあるけど、やっぱカルテットってすげえ楽しいなってすごく思うんですよ、うん、でそれはやっぱりそれぞれのキャラが、すごい手に取るように分かりつつこう会話しているっていうのかな、それがすごい面白いなって思ってて。どうです？だからあれですよね、こう友達と普段こう、うん、4人で集まって普通にこうたわいもないおしゃべりをしてるのが音になっただけみたいな感じで、そうかもしれない、ね、すごいこう会話になってるんですね、うん、こう言ったら相手はどうやって言うんだろうとか、うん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 、こう言ったらあそれに賛同してくれるねとか、あ否定するんだとか、うんうんうん、なんかそういうやり取りがこうこの本当にこの距離で感じれるっていう、もうそれがものすごい面白いですね。そのそうだね、その友達とたわいもない話をしているその肩の力を抜いたリラックスした会話というのかな、うん、コミュニケーションという、確かにその楽しさがカルテットはあるかなと。に近いですね。に近いですね。難しさもあるけどね。そうだから、うん、シリアスな話をするときは、うん、なんかそんな肩の力を抜いておしゃべりするわけじゃなくて、うん、きちんと話するわけで、そういうシーンも音楽の中にあるし、うん、そうじゃなくてもう本当にくだらないダジャレやったりとかみたいなところも、うん、そういう時あるな演奏でそういう時あるな演奏でダジャレ言ってますからね、言ってるね、ダジャレ言ってるね、で結構滑るよねそうそうそう、自分らには面白いけどそう役割的にはね、僕がソプラノを吹いてて彼がアルトを吹いてて、ここまあ大きく違うのは外声と呼ばれるパートですね。ソプラノとバリトン、外の声って書くんですけど、で彼がやってるアルトはアルトとテナーで内声っていう、うちの声ですね、で書くんですが、だいぶ役割違いますよね。そうですね、割とあの僕は気楽に吹かせていただいております。まあでも気を使いつつも
いやでも、はい、そのなんていうんですかね、気楽に吹いていただいた方がこちらは見やすいというかそうだからね、ちょっとね、なんかね、いやもうちょっとね、みんなに気を使わなきゃなとかね、自分で反省して次のリハでなんかちょっとなんかこう気を使って伺って吹いてるとすぐバレるんですよねどうしたんですかみたいな、ね、そうそう一回それじゃ本番吹けませんって言われたし、ね、そんなこともありました、怖いでしょ、怖いんですよ、本番前のリハーサルでね、なんかちょっとうまくテンポが定まんないで俺がメロディー吹いてたら、あのそれじゃ本番吹けませんって言われて、いや違う、もう心を痛めて言ってるんですそれも本当本当に 割とスッて出てたよねいやいやスッて出てた、言うしかないなと思って本当で割とこうね、ソプラノとバリトンは、うん、まあ外に、なんて言うんだろうな、外に向けてこう、みたーって感じでやってるけど、うん、内声はまた違うんでしょうね、そのなんか音楽のシーンとか、うん、その場面を誰が持ってるかによっても変わるんですけど、基本的にはやっぱりこうバリトンとソプラノサックスがこう引っ張ってってくれるというか、こう、うんと足になってこう進んでってくれる、で僕らはその前でこう道をこう平らにしていってるみたいな感じなんで、逆にこっちがこう伺われると、なんかあこっち道路舗装したのに、あそっち歩くんだみたいになるんで、なるほどね、こう、うん、分かりやすい、あのもうダンと言ってください、ダンと、分かりました、アクセルも踏んづけて頑張りますアクセル踏み役だね、たまにね伺わないと、あのそうそう、ちょっとこうムッとする方もいる、ね、いるかもしれないので、そう今日ここにいないかもしれない、誰とは言わないですよこの間ね、この間パートを交代して吹いたじゃないですか、あやりましたね、いやもうね個人的にもねすんごい面白かったのがあのだからそれぞれみんなソプラノを吹く回があるんですよ、で4回ぐらい回したかな、そうですね、うん、でそれぞれがソプラノ吹いてる時にもうみんな汗ダラダラになって吹いてるので、ね、もう気持ちよかったですね、見せてあのみんなソプラノパート吹いた時、そうそうそう、ね、それぞれがソプラノパート吹いてる、うん、どうしたんですか、なんかねソプラノパートってなんかなんだろう、普段持たないようなこう緊張感とかプレッシャーがねなんか急にあの席に座ると出てくるんですよねそうするともうってこう手に汗もかきまくって、どうしようどうしようみたいな、もう後の二人はね汗がもうファーってなって、普段汗をかかない僕でもね若干こう汗かいてます、そうそうそう、そうだな、内声はすごく難しかったです、あ内声をその交代してやった時にどうしていいかがわからないというか、どういうテンションで吹いていいのかがわからないというか、まあ、同じサックス吹いてるのにこんなにね、パートが変わるだけで景色違うのかっていうかね、そうですね、まあびっくりした、まあ、まだバリトンは同じ外線なので、まだいけるかなっていう感じは、うん、心地よさはあったんですけど、アルトとかテナーをこうカルテットで吹いた時にこれでいいんですかみたいな感じにやっぱりどうしてもなっちゃうんですよね、うん、難しいな、何なんですかね、何が一番違いました、じゃあ、あのやっぱりいかにこうメロディーをうまく聞こえさせるかってことじゃないですか、多分内声って、うん、それが難しいんですよね、あなるほど、だから塩梅が難しいのかな、逆に僕らは多分、うん、あのプレッシャーに勝てないですなんかそのバリトンとかソプラノ、うん、自分が崩れたらそのまま崩れちゃうみたいな、うん、そのプレッシャーをすごい感じるんですよね、なるほどね、一番わかりやすいじゃないですか、やっぱり音が違えたとか、うん、リズムが違うとか、うん、そういうのをこうパッともう一瞬で聞いて分かっちゃうんで、それでも怖くて怖くて、うん、それぞれじゃ大変なところがあるということですかね、というようなカルテットをやってるんですが、次回はですね、今後の レパートリーだったり、さらにやっぱりレパートリーが少ないからこそ彼がアレンジしたり、なんてするんですが、うん、そのアレンジの秘訣なんかも聞いてみようかなと思います、次回もぜひお楽しみに。さよなら。